第七十三編一節から二十八節三歌アサフの詩神はイスラエルに対して心の清い人に対して恵み深いそれなのに私は危うく足を滑らせ一歩一歩を踏み誤りそうになっていた 神に逆らう者の安泰を見て、私はおごる者を羨んだ。死ぬまで彼らは苦しみを知らず、体も超えている。誰にもある老苦すら彼らにはない。誰もがかかる病も彼らには触れない。傲慢は首飾りとなり、不法は衣となって彼らを包む。 目は死亡の中から見回し、心には悪だくみが溢れる。彼らは侮り、災いをもたらそうと定め、高く構え、暴力を振るおうと定める。口を天に置き、舌は地を行く。民がここに戻っても水を見つけることはできないであろう。そして彼らは言う。 神が何を知っていようか。意図高き神にどのような知識があろうか。見よ、これが神に逆らうもの。とこしえに安穏で財をなしていく。私は心を清く保ち、手を洗って潔白を示したが、虚しかった。日ごと、私は病に打たれ、 朝ごとに懲らしめを受ける。彼らのように語ろうと望んだなら、見よ、あなたの子らの代を裏切ることになっていたであろう。私の目にロークと映ることの意味を知りたいと思い計り、ついに私は神の聖女を訪れ、彼らの行く末を見分けた。 あなたが滑りやすい道を彼らに対して備え、彼らを迷いに落とされるの。彼らを一瞬のうちに後輩に落とし、災難によって滅ぼし尽くされるの。我が死よ、あなたが目覚め、眠りから覚めた人が夢を侮るように、彼らの偶像を侮られるの。 私は心が騒ぎ、腹渡の叫ぶ思いがする。私は愚かで知識がなく、あなたに対して獣のように振る舞っていた。あなたが私の右の手を取ってくださるので、常に私は身元に留まることができる。あなたは恩はからいに従って私を導き、後には栄光のうちに、 私を取られるであろう地上であなたを愛していなければ天で誰が私を助けてくれようか私の肉も私の心も朽ちるであろうが神は常しえに私の心の岩私に与えられた分見よあなたを遠ざかる者は滅びる 身元から迷い去る者をあなたは断たれる。私は神に近くあることを幸いとし、主なる神に酒ろを置く。私は見業をことごとく語り伝えよう。